はいどうも、哲学とです。今回も GR150 を回しながらディアブロ3の魅力について語っていこうかなと思います。まあ結構ですね、ディアブロシリーズ、私もディアブロ1と、あと特にそうですね、あの時代だとウルティマオンラインとかね、むちゃくちゃハマったんですけど、やっぱこの二つの作品の影響ってむちゃくちゃ大きくてですね、結構その後も、ディアブロライクなゲームっていうのはたくさん、ディアブロのヒットをね、受けて登場してきて、まあディアブロのシステムでありながら、やっぱりその独自性っていうのかな、ディアブロにはない魅力を出そうと思って結構頑張ってるゲームね、たくさんあって、まあ今もね、主に Steam とか PC ゲーム界隈が多いですけど、まあディアブロゲームってね、毎年新しいもの出てくるんですけど、まあそうですね、結構このチャンネルでも取り上げたものもあるし、裏で私がやってるのもあるんですけど、まあ、なんかね、少しプレイするんですけど、なんか最終的にこう、ディアブロに戻ってきてしまうみたいなね。なんかね、あるんですよね。で、じゃあそれ理由って何なのかっていうと、やっぱりね、ディアブロの良さっていうのかな。まあ、ディアブロが一番操作に慣れてるから、どうしてもそれに戻ってくるっていうのもあるんだけど、やっぱりうまく、そのユーザーが、なんていうのかな、リプレイしてくれる、再度プレイしてくれるような、コンテンツっていうのを置いてくれてるっていうところが、やっぱりね、大きいかなと思いますね。特にまあ、ディアブロ3なんかだと、こういうパラゴンシステムがね、導入されてたりとか、まあ、一度クリアしても、その後もね、やり込みたい人はいくらでも続けられるような仕組みっていうのがうまく機能してくれてるっていうのは、結構大きい、メリットの一つなのかなーなんてことも思ってますね。まあ結構2の方が、寿命が短いとかね、いう感想を持つ方もいらっしゃるんですけど、まあ結構ね、そうは言っても、トロコンまでやり込む、トロフィーコンプリートまでやり込むって考えると、結構ね、ボリュームあるんですよね。まあ、結果的に、まあ、超級ルーンワードか、あるいは、レジェンダリーの、ユニークの、良いアイテムを集めていくっていう感じになっていくんですけど、まあ、その目標って何かっていうと、一つはレベル99っていう、まあ、最高レベルですね、を目指すっていうところがあって、レベル99って、まあ、ソロだと結構大変だし、まあ、オフラインだとね、今8人パーティーに難易度変更できるんで、比較的到達しやすくなってるものの、なかなかソロだと、大変。まあ、特にやっぱりレベル90以降になってくると、なんていうのかな。経験値がまあ、一番経験値が入るバール上でも、もうミリしか進まないような感じになってくるんで、まあ、その状態でレベル99目指すっていうのは結構大変なんで、まあ、なかなかね、まあ、90行く前に飽きちゃうとかっていう人もいるけど、まあ、一つその、最後のやり込み要素っていうところで言うと、レベル99を目指すっていうところが一個あるかなと思いますね。まあ、もちろんソフトコアでね、やっても大変なんですけど、まあ、ハードコアで99っていうトロフィーもあるんでね、まあ、それなんかも、取りに行こうって考えると、結構ボリュームあるんですよね。なので、まあ、2にしろは、3にしろ、かなりね、時間食うゲームではあるかなっていう気がしますね。私も3に、まあ最近ハマっちゃってますけど、2の方ね、なんとかレベル97まで来てるやつがいるんで、そいつをなんとかね、時間を作って99までカンストさせようかなと思ってますが、まあ今はこうやってパラゴン4700ぐらいまで上げてますけど、おそらく、2のキャラクターをレベル99にするのも同じぐらい労力かかるんじゃないかなと思ってて。まあもちろん8人パーティーでね、たくさん回して、PC 版でやられてる方なんかはね、レベル99目指す部屋みたいなのもあるんで、そういうパーティーにガンガン入ってると、まあ何日かやればね、
99いけるかなと思うんですけど、まあ、とにかくね、リザレクテッドの場合は、ソフト、ハードコアはもちろんなんですけど、ソフトコアも最終的にね、ハードコアモードになっていくんですよね。そこはね、非常に面白いところだなと思いますね。まあ、3もね、実は、最後、まあ、結構、今4700で、今左下見ていただくとね、木葬の泉、経験値の泉をフルで飲んでる状態で今回してるんですけど、まあ、どうしてもね、レベル上げ、今150でもレベル1し、まあ、レベル1はまだ上がりますけど、結構経験値入りにくくなってくるんで、そうなると木葬の泉をやっぱり飲んどくっていうのは結構大事になってくる。牛のバルディッシュとかね、使って。なので、まあ最終的には死ねないっていうところは結構ね、ディアブロの面白いところで、死ねない戦いが最後求められていくっていうね、ところはあるんじゃないかなと思いますね。今回ちょっと導きがいい感じで出てくれてるんで、よし。まあでもね、ワンシーズンここまでやり込んだの初めてなんで、嬉しいなっていうところもあるんですが。まあそもそもパラゴンレベルがこんなに上がるシーズンって今までなかったので、大体なんですけど、シーズン22あたりからすごいね、高火力シーズンが続いてて、まあそういう意味でね、何にもバフがないシーズン26っていうのもね、なんか逆にそれはそれで楽しいんじゃないかなっていう気はしてますね。なので、まあ150なんとかとりあえずクリアしときたいなっていう人には、結構ねこのソルシャードがある今シーズンはね、おすすめかなというところですね。一応まあすでに何度もね、お伝えしてはいますけど、レベル2000ぐらいあって、で、あと全身カルデサがちゃんとついてれば、まあそこそこね、マップ厳選、まあ森マップがちゃんと入ってるとかね、そういうことさえやれば150クリアできると思いますので、ぜひぜひね、やってみてほしいと思います。まあイグナイトはね、どうしてもラグ技なんで、あんまり日本では評価は良くないですけど、まあ最終日でね、なんとかギリギリクリアしたいとかだったら、まあそれも選択肢に入るのかなっていうことも考えてますね。まあ推奨はしないですけどね。やっぱりでも150クリアしとくのとして、しとかないのでね、多分まあやりがいってまたいろいろ変わってくると思うんで、そういう意味ではまあギリギリ150を目指すね、一つの方法としてね、考えることはできるかなと思いますね。推奨はできないですけど。よし、取れましたね。よし、こいつか。こいつもね、部下呼んでくるんでね。こいつも発動したら、まあ、こうやってちょっとの避ける感じでいいと思いますね。なんとかはめられるといいな。ここで挟んでいくしかないかな。
そう。なので、結構ね、4700になって、さすがにね、10分内に収められることは多くなってきたかなって感じですかね。まあ、どんなひどいマップでも、だいたいこれぐらいのタイムには収まるんで。よいしょ。まあ、なのでね、パラゴンそもそもこんなに上がるっていうのはね、まあ、珍しいので、まあ、だいたい1000とかね、2000とか、まあ、2000いったら結構いいぐらいのシーズンが続いてたんで、来シーズンはね、まあ、そこら辺が、まあ、私なりのね、限界値になってくるかなと思うので、まあ、とりあえず今シーズンはね、少しパラゴンガンガン上げて、終盤ね、どこまでいけるかやってみようかなと思ってます。どうも、今回も動画見てくださってありがとうございました。鉄角人でした。